朝です。朝日がすげえな。はい、ということでね、今ね、これでね、小売品紹介の動画を撮り終わりました。これね、あのリサイクルショップで、ね、メモに入れますと。ハローも光です。ちょっと影になってるけど、今日はね外からもうスタートします。はい、なんかね小雪の動画ね低評価がすごいね増えるからねやめた方がいいかなとか思うんだけど、まあ今日もねこんな感じで外で撮影したいなと思います。よろしくお願いします。僕のね憧れのね街ブラに向けてね外撮影の練習なんですけど、とりあえず、今ね、ここに来てるんですけどね、ここっていうか、公園なんですけど、まあ、前と一緒の公園なんですよ。1回目っていうか、前々回の公園と一緒の公園なんですけど、うん、とにかく、今ね、運動器具があるね、とこにいます。こういう運動器具があるとこね、うん。まあ、そうだね、何しようかな。三脚、今日ね、ミニ三脚持ってきてて、スリンクのミニプロ5っていうやつを持ってきてるんですけど、まあ、いつも使ってるミニ三脚なんですけど、でかい三脚はねちょっとカバンに入らなかったからチャリだしね、ちょっとこの後寄る場所もあるんで三脚はでかいのを持ってこれなかったんで、とにかくねこのなんかどっかに三脚立てるかなんかして、遊びたいと思います。遊びたいと思いますっていうか、まあ撮影します。すげえ逆光だけど、今日ねこれ持ってきたんですよ。ゴリラポットみたいなやつに、まあ、違うんだけど、ね、安いやつでハードオフで100円だったやつかなにアクションカムつけて、ここにねちょっとぶら下げて撮ろうかなと思います。ちょっとやべえ、なんかね安いカメラだからね不具合も多いんだよね全体的に。ジャンプ力計測しよう。これでねそこに忘れ撮ったんだけど、まあ、こんな感じでちょっと外撮影にもねチャレンジできたらいいなと思います。あ、これで街ブラできるんじゃない。ちょっとね、うん、日の当たりがねこういうね筋トレができますっていうことです。ほら
こういう、こういうのも書いてある。スクワットだから。あ、これね、結構いい競技らしいよ。うん、天気もね、朝雨降ってたんだけど、めっちゃいい天気になった。ポケモン GO やってる人がめっちゃ多い。新しいポケモン出ただけあるな。なんもないね、逆光の道をただ歩くっていうね。でもね、逆光でもね、意外とね、取れてんだよね多分。なんかそこにパターゴルフみたいなのがあって、あとね、人がちょこちょこいるからね、やっぱまだ外の撮影慣れてないから、うん、人が来るとやめるね、やっぱ。人映しちゃダメっていうのもあるけど、なんか一人で撮影してるのはもう見られたくなくね。いや、こんな感じ。やばい、カメラ落とすとだな。三脚、今ミニ三脚でねやってるんだけど、自撮り棒にはさすがに乗んないじゃん、 NX5R は。で、アクションカメラとまあちょっと映像も微妙だしね、まあ広角だけどね。で、まあ一脚のいいやつ買ってもいいんだけど、まあまあとりあえずこれで腕いて、下からの上げるのが楽だな。なんもないんだけど、声とか入ってんのかな。周りが静かだから声は入ってると思うんだけどね。これさ、意味なくね。なんもない。これさ、多分ね、連続撮影時間が多分10分15分ぐらいだから、あんま長回しできないし、そもそも編集するの俺だからめんどくさいんだよね。読み込んだりカットしたりが、だからあんま回し続けるわけにもいかないけど、うん、そうそう。しかもね、そう、この動画、この外撮影とかも楽しいんだけど、マジ低評価の数にね、モチベーション下がる。結構この動画撮影大変なんだよ。まず公園に来なきゃいけないし、あとね、機材の準備がめんどくさい。もうすげえ、なんもない。あっちとかね、牛とかの何、家畜所みたいなのがある。この公園多分ね、人によっては分かると思うよ。めっちゃ上綺麗。ただ電線ある。てか、ここら辺でポケモン GO やったらやばいのかな。じゃあやってみようか。よし、あ、やって映った顔。てか、もう暑い。ポケ GO やるか。Please subscribe.